うん。樋口。すみません、ちょっと聞いてほしいことがあるんですけど。なんすか？これ女子風呂じゃないですか。マジか。どこどこどこ？これだって我々が入ってたとこっすよね、下。で、その隣女子風呂っすよね。そうやね。見えるのここから？今露天風呂入れんからあかんねん。入らないですよね。でも明日の朝って交換するじゃないですか。見えるんじゃないですか。